2013年式アルファロメオのエアコンガス点検を行います。エアコンがあまり効かないみたいなんです。オラオライオライオライオラオライオラオラオライオライオライアイスコープ。さっきの立ててたグレードジュリエッタ・クアドリソリオ。自分が思っていることと違う行動しちゃうらしい。さあ、ガス抜き原因もわかりますかね。もう初っ端からエアコン効かなかった。そうですね。もうとりあえずじゃあ見ましょう。ガスが弱いね。弱いです。弱い。入ってるのは入ってるけど弱い。でこんだけガス入っててスイッチ入んない。一回ちょっとエンジンかけてみて、でエアコン入れて。エアコンとスイッチ入れる。今入ってエアコンのスイッチ切ってみて。入れて。変わんないね。それないと漏れるし。いや、漏れはしない。汚れが入っちゃう。うん。あちゃち。
こう引っ掛ければいい。あ、変わんねいやすごいよね。え。でもすごい汚いですよ。暑いですね。はい、吸っちゃったの。暑いですか。青が減ってきた。ゲージも下がってくるから、これ、まずガス入れるけど、まあ、もしかしたら天然劣化で、いろんなところのパイプのガスケットが弱まってくかもね。そこから徐々に持ってるんじゃないかな。今入ってる。いや、今入ってる。今これいった。もうちょっと入りきる。相当のゲージもあれだな。両方ゲージつけてやっていかないとさ、わかんないから。ゲージ見る限り一番とかこの辺が異常なことだから。これしないよ。いいです。日本だけだけど、温度が少し変わってんの。日本製です。これなんか入ってるの？だいぶ。ああ、多少冷たいですね。もっと冷えてきてると思うよ。だんだん。まあ、ガスが入ってると違う。あ、全然冷たい。あ、全然冷えてきてる。で、エアコンさ、スイッチ止めてみな。で、点熱効いてるかどうか、それも。あ、でもまだ点滅はしてます。今入れたっす。カチって言いましたね。まあ、それも規定量入っても、規定量入んなくてマルチで入ってれば、その中の点滅が消えちゃうんだよ。会社だから反応がもしかしたらいいのかな。ああ。まあ、とりあえず2本入ったから。はい。2本終わりました。2本終わったから、これで電動ファンも回ってるかな。怖いね、カバー。グラスがむき出しやつ。いや
取れちゃったんじゃないの？なんかありそうです。結構プラスチックのカバー壊れちゃうんだよね。また漏れるようであればディーラー持ち込みますよ。ショートしますよ。カバーがどっか